皆さんこんにちは、かっちゃんです。たこ焼きということで、今日は旬のキャベツをたっぷり使いながら、たこ焼き器を使わずホットプレートで豪快に焼いたワイルドたこ焼きを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。キャベツ 200g を気持ち粗めにみじん切りし、小ネギ 20g は 2mm 幅程度細かめに小口切りします。紅生姜 20g も 2mm 幅程度細かめに刻みます。はい、では今日ブルーナのホットプレートを使いながら24個分正方形のたこ焼きができるように作っていくので、たこやボイルのむきえびなどお好みの具材を24個分 1cm 幅程度の大きさに切って用意しておいてください。ボウルに薄力粉 100g、 だしの素小さじ1と1/2を加え、水 300ml をダマにならないように少しずつ加え混ぜ合わせたら、卵1個割り入れ、卵を溶きほぐしながら混ぜ合わせます。材料を準備し終えたら、中温に温めたホットプレートに油をひいて切っておいたキャベツを敷き詰めます。キャベツを敷き詰めたら、合わせておいた液体を流し入れ、全体に紅生姜、天かす、刻んだ小ネギを散らします。材料を散らしたら、切っておいた具材を縦4列、横6列、計24個になるように上に並べます。はい、では食材をホットプレートに入れ終えたら、蓋をして中温で蒸し焼きします。はい、では今3分から4分ほど蒸し焼きして、生地の底に焼き目がついてきて固まってきたら、切りすぎてテフロンが悪くならないように気をつけながら、具材と具材の間で生地を24等分します。では24等分したら、スプーンなどで生地をすくって返しながら両面焼いて食べてみてください。ホットプレートなので、こうやってみんなで生地を返したりしながらワイワイ食べても楽しみながら食べれるかなと思います。的におすすめは、最後少しごま油をこの生地と生地の間から流し入れてカリッと焼き上げて食べるのおすすめです。はい、では焼き終えたら、あとはたこ焼きソース、マヨネーズ、青のり、かつお粉をお好みでかけながら食べてみてください。マヨビーム。オッケー。はい、ではこんな感じでたこ焼き器を使わずホットプレートで超ワイルド、ワイルドたこ焼きの完成です。はい、じゃあ今こんな感じにできました。はい、では今回はホットプレートを使いながら豪快にワイルドたこ焼きを作ってみました。それでは本日はスラッとアロエ&ホワイトサーバーで乾杯。乾杯。粉もん対策
じゃあ早速いただきましょう。今回は旬のこうキャベツをたっぷり使いつつ、たこ焼き器を使わなくてもなんかこう斬新な感じにボンとね簡単に作れるようなワイルドたこ焼きを作ってみました。ちょっとこうね火つけて焼きながら皆さんぜひ食べてみてください。じゃあいただきます。とろうま。たっぷり具材を敷き詰めながらタコなどの具材を乗せてヘラなどで区切って切りながら返して焼くことで、ほんとたこ焼きのように表面はカリッとしながら中はトロッとしたすごく美味しいレシピになってます。でたこ焼き粉を使わなくても薄力粉とだしの素を入れることでしっかりとだしの味が生地に出て、かなりねこの旬のキャベツをたっぷり使っているので、キャベツからまた水分が出ることによって生地は硬くならずトロッと美味しく仕上がってます。こうホットプレートでワイワイ楽しみながら食べれるので、たこ焼きなんですけどタコ以外にエビを乗せたり、ちょっと変わり種にハンバーグとかウインナーとか乗せても美味しいと思います。これから春休みがあったりとかすると思うので、ちょっとこうお家にいる時間に楽しみながら食べれるようなレシピになってます。こう材料をホットプレートにバーッと入れて、あとは蓋して固めて返しながら焼くだけなので、ほんとザ・ワイルドなレシピなんですけど、調理工程も少なく美味しく作れるレシピになってます。で粉物なんですけど、もうかなりキャベツたっぷり入ってるので、ちょっとカロリー気になるなって方にもおすすめのレシピになってます。ほんとこのホットプレートならではの熱々が食べれて、なんでこの生地もねトロットロな感じがすごく美味しく仕上がってます。はい、ということで今日はホットプレートを使いながらワイルドたこ焼きを作ってみた動画でした。ホットプレートに材料を流し入れて、あとは返しながら簡単に作れるレシピで、ホットプレートならではのこの熱々の状態、トロッとした感じがすごく美味しいレシピになってます。お好みでタコにしたりエビにしたり具材を変えながらたっぷりのキャベツを美味しく食べれるレシピですので、気になる人ぜひ作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。この動画が美味しそうだなと思った方はグッドボタン、レシピ動画も更新してますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。シャバダバイ、ワイルドワイルドだろう。